どうも、インナージャーニーです。この度、我々インナージャーニーですね、初 EP となる、片手に花束をがですね、タワーレコードさんのタワレコメンに選んでいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。いやー、本当にありがたいですね。ありがてえな。あのタワレコードさんのね、そのバンとポップアップみたいな感じでですね、我々の CD がポンと置かれるわけなんですけれども、本当にね、バンドマン、我々バンドマンからしてみたら、なんかある日のね、一個目標みたいなところでありましたから、本当にこうやって選んでいただいて、ありがたいなと思っております。ありがとうございます。そしてですね、こちら、購入タワレコードさんにて購入していただくとですね、購入特典でステッカーが、オリジナルステッカーがですね、いただけるみたいなので、ぜひそちらの方もね、ちょっとなんか楽しみにしていただきながら、タワレコードさんに足を運んで、で我々がバンと乗ってるところね、なんか写真とか撮ったりしてね、拡散していただいてね、買ってステッカーももらえてみたいな、で我々も嬉しいみたいなね、いいことしかない、いいことしかないですね。みんなウィンウィンな関係で今後もやっていきましょう、ということで感じですね。じゃあそれでは、ね、12月9日に、タワレコさんレコードさんにてタワレコメンで 発売させていただきますので、ぜひよろしくお願いいたします。以上、インナージャーニーでした。バイバイ。